くーちゃん、くーちゃんドワープ、はい、ハシブトガラスのクッピーと保護のシレンです。ポッピーくんです。はい、というわけで、なんとチャンネル登録者数が今日100人突破しました。ありがとうございます。イエーイ、やっと半分来たよ、くーちゃんね、嬉しいね。くー、あと半分ね、頑張ろうね。もう応援してくださる皆様のおかげです。ありがとうございます。これからも頑張りますので応援よろしくお願いします。はい、というわけで、またまたですね、札幌カラス研究会、中村真紀子さんからすすきののカラスたちの動画が届きましたので、そちらをどうぞ。ふとくんね、ビニールとかもね食べちゃうんだよね。よくこれを見るとみんな大丈夫なのって言うんだけど、まあ 100% 大丈夫じゃないかもしれない。でもほとんどがペリットで吐き出されるから基本的には大丈夫。ロードヒーティング、北海道の場合ロードヒーティングっていうのが通ってて、あの雪がこう積もったりしないようにねなってて、この道路は本当に楽ちんです。路面温度がなんか4度ぐらいだって話でね、まあ、4度だと凍らない。はい、再びぶとくんですよ。もうそろそろね、ぶとくんたちに優しいおじさんが、すすきのを出る時間です。このぐらいの時間帯になるとね、ぶとくん、あのここがまあ一番遅いのかな。するとみんな徐々に解散して、日中はぶとくんよりもボソさんの方がすすきのの場合多いんですよ。はい、やっとボソさんに会えました。会えましたったら変だよね。またあの雪をほじって、下に何あるのかな、融雪剤かな、なんか一生懸命ほじほじして食べてます。ボソさん、こういう細かい作業が得意です。ブト君はあんまりこういうことしないかな。全くしないわけじゃないけど、ボソさんはとにかくずっとね、こうやってこう細かい作業を延々と続けるのが得意です。タビちゃん見てますか。タビちゃんのお外の仲間ですよ。じゃあね。はい、というわけで、札幌カラス研究会中村真紀子さんから届いたすすきののねカラスたちの映像でした。完全版の方は真紀子さんの YouTube でご覧いただけます。この動画説明欄の方にリンク貼っておきますので、そちらからぜひご覧ください。途中ね、タビちゃん見てますかとかね言っていただけて嬉しいね。あ、クーちゃんの名前出てこなかったいいか、クーちゃんはね、クーちゃんいつも見てるもんね。タビちゃんはね、やっぱりね、ボソさんはね慎重なのでね、くーちゃんはテレビを見たりとか、まあうちにはテレビないんですけど、実家に行くと大きなテレビがあるので、その前でも珍しそうに画面眺めてたりとかね、やっぱ好奇心旺盛ですね、ぶとくんはね。やっぱボソさんの方が神経質というか慎重というかね、そんな感じで、やっぱ同じカラスであっても、ハシブトとハシボソでは、結構違いますね。その個性がブトのクッピ君とボソのタビちゃんにすごい分かりやすく現れてると思いますね。えクーちゃん、バークーちゃん、ちょっと眠くなってきた。眠い、クー、まだ大丈夫、大丈夫か。はい、というわけで、ぜひご覧ください。チャンネル登録よろしくお願いいたします。ではでは、また。くーちゃんの胸毛。